ストライクの危惧。こんにちは、宮本です。カルサです。よろしくお願いします。お願いします。ワンショットストライク、はい、ということで今回はワンショットストライク来ましたよ。はい、ということで、まあワンショットストライクとはっていう感じなんですけど、ちょっと説明させていただきます。まあワンショットストライクとは、まあワンショットで多くの敵を撃破せよと。何回言うの、マジか。いや、書いてある、書いてあるね。そう、そういうことなんですよ。で、これが今日のね12時から始まったのかな。で、このワンショットストライク、まあいっぱいやってポイントを獲得するとコネクトの書がもらえるっていうね、これはね絶対ゲットしてください。すごい貴重アイテムです。はい、なのでまあこれ最大値なのかな、600。はい、頑張ってゲットしてください。で、まあ基本的なやつなんですけど、まあ通常モードと、まあ、競争モードっていうのがあります。はい、でまあ通常モードっていうのは、まあソロとマルチどっちもできるんですけど、まあ撃破数 ×1 ポイント、はい、まあ総撃破数だね、総撃破数 ×1 ポイント、ソロでもマルチでも。で、通常モードだと紋章もワクワクの実も使えます。はい、ここ大事で、競争モードね。で、競争モードは自分のターンの撃破数 ×10 位ポイント、はい、で1位だったら8ポイント、2位だったら6ポイント、3位だったら5ポイント、4位だったら4ポイントとなります。で、同率だった場合は、まあ、例えば全員9体倒しましただったら、全員1位になって、9×8 で72ポイントもらえる。はい、で、72が最大だね、ここでもらえる。はい、で、競争モードでは、ここはね、ワクワクのみ紋章。で、運極ボーナスね。そこら辺のなんか、強化ができない。っていう感じになってるので、そこが、通常モードとは違うところかなと思います。はい、でさっきの撃破ポイントについてなんですけど、まあ、1日の上限が今のところ決められておりまして、その上限がマックスになるのが7日目。なので、まあ、7日目もう上限になったよってなったら全部回収するのもありかもね。600ポイント、まあ、言うてね、やる結構大変だけど、1回のクエストなんか3、4分かかるんだけど、まあそのポイントがね600なんで、コネクトの紹介収するにはなんかそこまでやんなくていいかも、すぐ終わる。そうなので、まあ毎日ちょこちょこじゃなくて最後に一気に終わらせてもいいかもね。はい、ということでステージの詳細なんですけど、転送壁が出てきます。転送壁、はい、キャラ結構少ないですね、まだ。で、反射と貫通制限が出てくるんですけど、基本的には反射キャラで行ってください。じゃないと価値が出てくるんで、最初にハマって倒す感じなんですけど、はい、反射じゃないと結構きついかなっていう感じです。はい、それで、まあ転送壁出てくるんですけど、転送壁持ってないけどめっちゃ強いキャラいました。これ超おすすめ。まあ通常モードでの話になるんですけど、はい、見ていきたいと思います。はい、ということで通常モードやっていきましょう。で、通常モードはワクワクのみ紋章使えるんですよ。で、今回このキャラ、風神雷神の反射の方、マジ強いっす。まあ、友情も強いし、殴りも強いって感じ。はい。で、SS がやっぱ8ターンで撃てるんで、バトル3で SS 使えるんですよ。しかも結構殴りの火力している。はい。で、これ見ていただきたい。で、風神雷神だったら、まあ、こうやってもう挟まれねえよってところも、その超マインスイーパー EL 全属性キラーで、これやれちゃうんだよね。これがすごくいいなーっていう感じです。まあこうなっちゃうともう1体しか倒せないかなっていう感じにはなるけど、平均値は高いかなと思う、風神雷神艦隊。ただこれね、紋章あればやれたね。これ紋章つけてればやれたね、うん、あ、ちなみに 1P 紋章ついてるんですけど、これゲージ必中しかついてないんで、マジで 2P がちゃんとしたやつ、 2P がちゃんとしたやつです。でも風神雷神ね、これ友情も役に立ってくれる場合あるんで、こことか友情コンボは入るんですよ。プニとかシューズクに価値はね入らないけど、プニとシューズクには入る。なのでここは友情も活かしながら、まあ、殴っていくみたいな感じかな。で、超スピードなんで動きやすいと。俺友情もすごいじゃん。うん。で、てな感じで、すごく風神雷神がね使いやすかったです。なんか一番最初のステージで変な位置にいるとなんか1体しか倒せないっていう風になっちゃうけど、それ以外はもうほぼほぼ俺はパーフェクト出せるんじゃないかなっていうレベルで、その風神雷神は良かったかなと思います。で、これも強いよね。友情コンボも使って、まあ殴りも使って。
で、まあ、次のステージがね、その普通の転送壁のみだと大変だったんですよ。だけどもうこの風神雷神だとめちゃくちゃ楽になるっていうのをこの後見せられると思います。いやマジ良かったよね。良かったね。はい。そうで、このステージの使用を最初に言うべきだったんだけど、1バトル4ショット求められるのね。普通のモスとは違うじゃん。絶対にその4ショット打てなきゃいけないっていうステージはあんまなかったと思うんで、はい、そこが特殊っすね、今回のワンショットストライク。いや風神雷神強い、マジで。これやっぱ友情も刺さってるっつうのがね、めちゃくちゃいいんですよ。ゴーラくらい、あと拡大ロックも結構いいね。あれで問題のステージ、問題じゃない、ここ普通にやると大変なステージ。まあ普通に上手い人がポポーンってなんかね決められるといいんだけど、でここ紫の価値に関しては友情通ります。で黄色い光属性の価値に関しては直殴りなんですよ。なので、まあ、SS 打ってあげる、発射の SS で。なんとワンパン足りてるんですよね、 SS 打てば。超満員イエル全属性キラー SS、 これでワンパンライン足してるのが風神雷神、マジで偉い。なのでここの3対処理めちゃくちゃしやすい。とりあえず光キャラに1回ずつ当たってあげて、あと友情出すなり、まああと適当に触れたら倒すんで、はい、それができるっつうのがねこのキャラいいところかな。でちなみにこれ転送壁の裏側から出てきたらその転送されないんで、そこもなんか活かしやすいから意外と動ける、この SS 使っちゃえば。そうだからね、ほんと風神雷神ね、平均値高くいけると思う。ここも3セット処理できるから。運悪いと絶対にパーフェクトできない時あるんだけど、まああるけど、まあそれでも平均値高いね。平均値はマジで高いっすね。はい、これもまあそのワンパン足りてるんで SS 打ってしまえば、価値もワンパンできるキャラってすごい限られてると思うんですよ。俺風神雷神以外はちょっとパッと出てこなかったかな。まあこれとかもこれ今倒せなかったけどね、ちょっとイレギュラーしちゃって友情当たりなくて。まあだけど、まあ、大体倒せる。やっぱ価値にワンパン足りてるから。こことかも位置悪いね。ちょっと考えてんだけど。ちょっと考えるんだけど、まあ価値適当に1回触れればいいから、まああとは闇のやつは友情で溶かすみたいなイメージで打ってるよね、これからさ。そうね。まあ、斜めに動いてもね、その超スピードっつうのもやっぱ偉いよね、うん、いっぱい動けるから。ちょっと運ゲーだけどちょっとやれるってね。うん、まあ、でも転送壁出てくる位置は固定してるから、なんかちゃんと合わせながらやってあげたらね。そうね、多分普通にルートはあるとは思いますけどね。ループだけ注意っていう感じかな。はい、でラスゲー、ここはねその倒してもカウントされないんで、適当にパパッと倒しちゃってくださいっていう、ね、感じで終わり。さあまあポイントまで見てみようか、はい、せっかくだし。で守護獣はね、何でもいいっす。なんか火力アップとか入れてあげたら楽になるのかな、うん、まあだけど大概使えないとは思うので何でもいいと思います。はい、ということでまあ34体撃破だったね、今風神雷神でやったけど。結構平均値は高くないですか、うん、まあ最高はね 9×4 だから36なんですけど、32取れてるならすごくない？だいぶ楽だしでね。そうそう、うん、だいぶ楽だよね、まあ、なので転送壁キャラいないって方はマジで風神雷神おすすめかな。おう、はい、ということで今風神雷神のパーティーを通常モードやってみたわけなんですけど、通常モードでやるんだったらマジで身持ってあげた風神雷神、マジでその特に3ステージ目がねワンパン SS とか乗ってるっていうのがポイント高いかなと思います。まあ、2ステージ目にしてもね友情で結構悪さしてるんで、あそこも楽できるかな。普通にやってちゃできないような立ち回りな気がしてます、うん、はい。で普通の転送壁の反射キャラね、まあこいつらはもうどいつでもいいです。なんかあんま、まあ、基本ちゃんとハマっていく、あのちゃんとしたことをやんなきゃいけないから、基本的にちゃんとしたこと、まあ一応そのフランクニアルファとかさ、その SS 打ってとかできるけど、まあ、身も急過激にしてあげたらちょっとは楽になるのかな。でも風神雷神みたいにワンパンするとかないんでね、勝ちとかに。そうですね、俺は風神雷神の方が良かったかなっていう感じで、まあ普通にいい感じ。バッハ、まあ、こいつも光属性キラー乗せられるじゃないですか、あの価値がね光属性なんで乗せられる、アンドパワーモードで 2.25 で殴れるっていうのは良かったかな。でスピードモード持ってるんで結構スピード感もよく使えたかなと思います。ただただコネクトスキルでいっぱい詰めないっていう。そうなんですよね。まあいっぱい積んでもいいよ、別に最悪転送回持ってるから立ち回ればするんだけど、ちょっとパワーモードないのが、まあ、普通にはまってくんだったら問題ないけど、まあなんだろう、
さっきみたいに雑に動いて倒すぐらいみたいに、そういうムーブはちょっとできないかなと思います。 SS も明日なんですけどね。惜しい惜しいバッハ。マルチとかだったら使えないんだろうね。バッハ露骨にコネクト発動しない可能性が多いんですよ。アジンがね、そのこの後紹介するビゼーとかもね、アジンですし、劇地も一緒、劇地は戦型も一緒ですし、結構なコネクト発動しない可能性がありますね。そうね、ルフィもそうだね、まあ、ルフィもそうだね。バランスのアジンなんで、バッハと一緒に行けないかも。はい、で、まあ、で、ルフィは普通かな。うん、普通に、まあ、いいんじゃないっていう感じ。オセロは、あの、最強じゃなくて、普通に、普通っすね。普通っす。普通にいいっす。まあ、これ、もうファンとかでも、普通なの。普通なんだよね。そう、普通。まあ、で、さっき言った、まあ、ビゼは、まあ、厳重キラー持ってるからね。いいかな。そうね、とは思いますけど。あと、ソロでやるときは、ニステで一応即殺で感知とかできるってくらい。あ、そうだね。即殺つけてればもうバトルに苦手だよって人はこれ SS っちゃったら 100%、うん、ね、4ポイントは取れるんじゃないかなと思います。あと窓が言い忘れたわ。通常だったらいいと思う、うん、競争だったら他人を落とし入れるっていうかサポートしちゃうからそこはそうね、だからあの事前授業をしてあげる人は窓かを持っていくのも味方にムーとかいたらいいけどね、自分も活かせるからそこはなんか性格出ますかなり、はい、まあでも普通に使えて強いんじゃないかなと思う。で、まあ通常モードと競争モードなんだけど、さっき紹介した風神雷神に関しては別に最悪競争モードでもいけるけど、ワクワクのみがやっぱ禁止なんで、はい、ワクワクのみ前提っていう意味で、競争モードはあんま向かないっすね。そうですね、風神大臣に関しては。だから競争モードやるってなったら通常のキャラでなんか普通に腕試しした方がいいんじゃないかなと思った。で、まあ競争モードはね、しっかり上手い人だったらね、効率いいし、うん、毎回掛け8できるわけですから、うん、ドメにならなきゃ別にほとんどプラスだとは思うんで、まあそっちが普通に効率はいいですよね。はい、で、みんなで仲良くマルチやりたい人は風神大臣マジでおすすめてな感じで、今回はワンショットストライクの通常とまあ競争をまあ話してたわけなんですけど、とりあえずこのワンショットストライクコネクトの障害やっぱゲットできるんで、まあ通常モードでも競争モードでもどっちでもいいんで、とりあえず600貯めましょう、頑張って。で、7日目だね、7日目で600に達するんで、そこで一気にやるのもあり、はい、どっちでもいい、毎日コツコツやってもいいと思う、うん、どっちもそんな俺は負担にならないと思うんで、はい、とりあえずね600を頑張ってやりましょう。ということで今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。